たくさんのお客さん、たくさんのお客さん来ましたけど、あの僕が自発的に売ってるライブではなくて冠みたいになってるんですけど、なってるんですけど、そもそもが、うん、あの元芸人ビーフケーキっていうめちゃくちゃ尖ったコントをする、うん、ブラックなネタとかもめちゃくちゃやってた近藤っていうのが作家になって、ましたよ、作家になった近藤が僕のスケジュールを抑えて勝手に始めたイベントなんですよ。で僕はこれを渡されて、これ通りに進行しないといけない、で内容はもう全部近藤が考えてるっていうライブで、あのやりたくはないよ俺もでオファーあったら断るとちょっとダサいでしょ。まあね、で俺これ誰にも一人にもバレへんやったら俺断ってんのよ。なるほどね。けどバレるやろ、だってあいつ断ったぞって。そうだってゲストも抑えられるわけだから、 そっちにあらこれ急にバラシになってんなってなったら、えこれ小田さんひよったみたいなとかで、3、4年もやってるから、はい、あれあいつテレビ出だしたら断り出したぞってなんだなるやろどうせそれが嫌やで。一番怖かったのはもう本当にそういう罰ゲームを受けるとかそういう状況じゃなくて、あの MC やってるじゃないですか小田さんね、うん、であの罰ゲームも決まるんですけど、その時の小田さんがクソーとかもう何の感情もなく、じゃあこの罰ゲームでーすって言って自分が普通にセッティングしてこうやってあれ見た時にマジでこの人ヤバすぎると思って。そうやろ、ほんで別にリアクションも取らへんかったやろ俺、うん、だって撮っても受けへんねんもん、だってそんなさあそれでは早速おいでやすこがで遊んでもらうメンバーに登場してもらいましょう、うん、はい、全員集合。さあもう早速いきましょう、はい、早速最初のゲームは俺が風船くわえるからお前ら蹴れどんなタイトルや。さてルールは簡単です。俺が今から口に風船をくわえてはしごに登るから、皆さんはうまいこと風船だけ蹴ってください。なんだ簡単と呼べるわ。制限時間はあの人がされるの。なるよ、なる。制限時間は無限です。無限、はい、無限、はい、制限時間でもこれだけでもええってことですか。無限って書いてます。間違って買うとかね、当たってしまう。顔当たったらアウトです、アウトでええの。なんでそんな心の動かんと喋れるんですか。顔開けられてると心を殺さな呼ばれんねやこれまともに衝撃受けてたら進まへんのじゃこれ他の人は読まなかったよ。どうしても無理な方はギブアップも受け付けます。なるほど、お気軽に申し出てください。小田さんのギブアップはないんです。僕のギブアップはないすごいな。もし全員がクリアできなければ小賀県が罰ゲームを受けますのでどういう仕組み。ちょっと待って、どういう仕組みそれ。何にもある。どういう仕組み。仕組みとかもないのよ。みんなを代表してるってこと。俺がだからそう応援してくださいってことね。え、俺は参加することもなく応援をしてて、皆さんが失敗したら俺が罰ゲームだ。やばい、笑う。だけど無限にあるから誰かがギブアップせん限りは成功する可能性ある。誰かがギブアップした時点で小賀家は罰ゲームになります。セリヌンティウスみたいなもんじゃねめっちゃ言うよ、めっちゃ言うよ、信じて。なるほど。あ、最初入りも小田は加えたから俺何やってんの。俺ペロスか。まあ大体こんなもんですかね。まだカンペいります。まあ大丈夫です。こんなもん。あ、そう。これを蹴る。大でよかったんですか。え、引くない。え、蹴るのよ、だって。え、引くないですか。引ける、これ引ける。座ってください。引くない、そんなもん。こんなん誰でも行けますよ。はい、よけてよけてよ。これはこれはどう。行けてへんやん。今は軽くやってる。けど無理な人おるやろ、これ。いたー。間違えちゃった。間違えちゃった。間違えるかい。緑色してえやろ、けど。